さ、人がさ、誰かね、アドバイスくれたりする。下手くそ。こうやったらいいよ、こうやったら気ぃつくよ。教えてほしいよね。ぼちぼちつくよね。つくんじゃない。いるんじゃない。そうや。で、閉めましょうね。いますかい。火ついてる。ちょ、洗ってはきたけど、あ、これこないだのやつ。何それ。まだ残ってる。ああ。よかったね、それ。意外にね、重宝してます。ほんまに面白かった。詰め替えよう。マジかあれだぜ。アルコール除菌して。はい。まず何しますか。まずはこっちの方がいい。レンコン焼きたいです。おい、行きましょう。風がすごい。よいしょ。油がね、調理シュポシュポするやつ。キット。この中に調理道具が。うわ、怖い。燃える。怖い。どうですか。どれ。めっちゃあれじゃん。スズメの涙みたいな感じ。こっち。あ、そっちも。あ、間違えた。どれぐらい入れたらいいんこれ。あんまり。はい。開けてからやったらええんかね。ああ、そうか。あ、でもいいんじゃない。まあいいか。よいしょ。行きましょう。もまだ。う？もうちょい。いいんじゃないもん。ほんまに？いいでしょ。焼ける焼ける。ちょっとこれ小さいな。あ、間違えた。小さかったね。ここで焼くの。相変わらずあれじゃねん、豪快じゃねん。全然。細々とやっております。超豪快じゃん、こんなん。なんで。やばい。ほら、まだ全然温まってないもん。大丈夫よ。そのうち温まるんだから。よし。よっ。はい。私は、はい。今回のはい。メインディッシュ。はい。多分。はい。よいしょ。何ちゅうかよ。何ですか。何回よこれ。何ちゅうかよ。あ、ホルモン。ホルモン、ホルモンとホルモン焼きそばをしようと思います。はい、お願いします。わ、これ強えね、これやっぱり。めっちゃ美味しそうだよ。レンコンもさ、茹でて持ってきたから。あ、ほうな。そんなやかんでも食べれるはず。めっちゃいい匂い。あ、やばいやばい。あ、やばいやばい。どうしよもう行くしかない。う。もうやばいよ、これ。どうしよう。はい。行った。行きました。さすがですな。はい、さすがです。ありがとうございます。あ、ちゃ。かけすぎかな。美味しそうです。あ、めっちゃ腹減ってきた。バリいい匂いじゃん。ねえ、めっちゃいい匂い。これはあり
りがたいですね。鼻を取って焼きたいね。次は。自然の恵みに感謝ですな。そうですね。これ何焼くの？これは肉。肉？もう焼く？でもあれか、すぐ食べないけんなるね。確かに。どれ焼く？はい、これね。怖いよこれ。それで作るの？焼きそば。こっちは焼きそば。あ、そうなの？こっちじゃなくて？あ、でもこっちの方、こっちに行いた方がいいか。肉の方がいいんだよ。こっち焼こうか。もうこれいけるんじゃないかな。あ、パリ食いたい。い食べようや。はい。いいよ。ただきます。いただきます。ちゃんとアイコンっていうか。よし、いただこう。はい。塩コショウ振った。振った。あのね、塩だけ振った。ここのでっかいの食べていいよ。いただきます。どうぞ。でっかいレンコンです。雨が痛い。いただきます。いただきます。どう？塩大丈夫？あ、うめえ。おいしい。最高だね、これ。めっちゃおいしい。あ、めっちゃうまいな、これ。最高。うまい。塩効いとるね。おいしい。うまい。やっぱ塩っておいしいね。もう焼けてます、全部。どうだ。おい、火が消える。おいしい。はい、食べれます。はい、食べてください。丸焦げや。丸焦げになっちゃう。食べよう食べよう。いただきます。しいたけとベーコン。いただきます。いただきます。取ってくださいね。あ、めっちゃうまそう。今めっちゃいい感じだと思う。しいたけも全部取って。取るよ。いただきまいただきす。ベーコン取った。取ったよ。うわ。おいしい。やばい。おいしい。あー、うまっ。おいしい。あ、おいしいね。うまいね、これ。幸せ。あ、火ついたじゃん。どうだ。あー、めっちゃうまいわ。おいしい。切ってないじゃん。切ってないじゃん。そうよ。ごちそう。豪快やな。これがね、一番おいしいと思います。いや、ベーコン最高だよ、こ美味しいね。れ。うん。あ、そうそう。焼きそばさ、たけのこ入れたら、あ、そういうことか。茹でてはあるけん。いけるか。ね、レンコンめっちゃ美味しくなかった。いや、めっちゃうまかったよ。ね、食べよう食べよう。これは。あ、これこんにゃく。あ、こんにゃくも入れたらいいね。あ、そうだね。こんにゃくも入れ結構でかいよね。でかい。でも良ければ。でも食べきってしまうんやけど。あ、油入れよう。
やっぱりバーベキューって楽しい。いいね。もうなんか焼くだけで美味しい。しかもちゃんと映ってるし。ボイル調理の場合、たっぷりの熱湯で4分温めてください。